皆さんよろしくお願いします。今日はすいません、ゲストの方がいない、一人語りになるんですが、はい、よろしくお願いします。あ、ヘルミさんこんばんは。皆さんもありがとうございます。ですね、先週というか、まあ、この間の、水曜日、3月1日に、神奈川県の鎌倉芸術館小ホールで、恵みへの誓い奪還
の舞台劇の観劇を、してまいりました。はい。で、このツイキャスでね、前にも、お伝えしてたんですが、前衆議院議員の上野博士先生と、大船駅で待ち合わせをさせていただきまして、はい、一緒にね、駅の方まで歩いていきまして、で、一緒にね、ま、上野先生は、ちょっと待ってくださいね、上野先生の写真が、あれ、ちょっと待ってくださいね、ギャラリーからじゃなくて、最近の画像、切れなきゃったらいいけど、あー切れたかな、あー戻らへんわ、すいません、ごめんなさい、やっぱりこれやると戻らなくなる、すいません、始まったばかりなんですけど、ちょっとごめんなさい、一旦切ります、すいません、再開しました。なんかね、ツイキャスね、なんか写真をね、最近の写真じゃないところから探しに行くとね、消えちゃうんですよ。ありましたありました、はいはい、あ、そうなんです、ヘルミさんね、来られてたのに、ごめんなさい、お声掛けしないで、お会いできなくて残念でした、すいませんね、え本当にヘルミさんが書いてる通り、ね、私も舞台劇は、もう、ゲネプロっていうんですかね、リハーサルのね、もう当日の午前中のリハーサルを入れると、10回以上は、確実に見せていただいていると思います。うん。それでもね、この今期の最終公演のこの恵みへの誓い奪還は、まあ、1月もね、川西で見せていただいたんですが、1月、2月だったかな？本当にまたこう、渾身の思いがこもっていた本当に素晴らしい舞台でした。うん、よりこさん、上野先生とてもかっこよかったです。シュッとしてて、という。ちょっとごめんなさい。関西以外の人でもシュッとしててとかって、使うんですね、そういう言葉。関西だけかなと思ってました。本当にね、上野先生、本当に、かっこよかったです。うん、スラーっとされてて、先生、何センチあるんですかって聞いたら、175ですって言ったけど、私もうちょっとね、背が高く感じたぐらい、スラーっとされてました。うん、あ、使うんだよね。うん。そうなんや。で、まあ、私たちがね、その、舞台劇見せていただいたときに、まあ、神奈川の、ちょっと待ってください。お写真出しますね。知事さんですね。黒岩知事さんも、ご挨拶をされていましたし、で、その後、鎌倉市のね、市長さん、うん、もう皆さんにね、ご挨拶をされていて、はい、鎌倉市の市長さんお若い方です。あ、石村さんも今回本当に、手数をおかけしました。本当に申し訳なかったです。いやいや、とんでもないです。とんでもないです。1ヶ月以上前から行けるって決まってたのに、ご連絡が遅れてしまって、本当にお手数おかけしました。申し訳なかったです。そうですね。ちょっとでもお会いできたので嬉しかったです。ありがとうございます。シュッとしているという言葉はオセロの松島直美さんが使うので思いました。ね、関西人みんな使うんですよ。なんかね、素敵だとかスマートだとかかっこいいだとか、人だけじゃなくて
服とかですね、お家だったり車だったり何か物事褒めるときにね、うわすごいいいね、シュッとしてるねって言うんですよね。うん、シュッとしてるっての褒め言葉なんです。うん。でね、まあ、会場でね、まあ、さっきオープニングもちょっと皆さんに写真見ていただいてたんですが、結構ね、たくさん、たくさんの方来られてました。はい、ほぼ満席だと思います。これ一応感染防止ということで、一席ずつ開けての着席してるんですが、で、私たちは前から2列目という、うん。すごくいい席に座らせていただいたんですね。右端の方なんですが。はい。ねえ、そうそうそう、シュッとしてるって、芸人さんが言いますよね。あ、もうめっちゃ使います。日常的にめっちゃ使うんですよ、シュッとしてるって。子供褒める時とかもね、いやいやー、それシュッとしてるわーって言ったら、ありがとうとか言って若い子も使います。はい。老若男女。うん。関西ではね、使うんですね。で、びっくりしたのがですね、あの写真出るかな？月さんからもらった写真。ちょっと出しますね。実はびっくりしたのが、このツイキャスに2回出ていただいた、あったった。国会議員のね、先生2人来られてたんですが、維新の三崎真紀さんって方と、あともう一人ね、なんと、井上義行先生が来られてたんですね。はい。で、井上義行先生、私選挙前に2回出ていただいて、まあ、単身で北朝鮮に渡られてね、もう本当に秘密裏の交渉ですよね。まあ、5名の帰国の後に、橋池さんご夫婦、八千村さんご夫婦や、あと、曽我さんもそうですけど、皆さんお子様も北朝鮮に残されて、の帰国だったので、日本の方にお子様をね、連れて帰ってこなきゃいけないっていう、まあそういう重要な任務に当たられていたのがね、もう井上先生でした。ごめんなさい。ちょっと今日、喉が、いいがいいがと。ね、びっくりしたんですよ。うわ、井上先生だと思って。紹介されてね、国会議員の先生は名前を呼ばれて紹介されて、立たれて、ちょっとこう斜め後ろを向かれて、一礼されて座られたんですけど、うわ、こう、井上先生に会えると思わなかったと思って、でもすぐ舞台が始まる合間にご挨拶をね、させていただきました。井上先生、本当に優しくて温かくて、私はね、ちょうどこのコロナ禍が、始まった頃に、まだマスク不足だった時に、その布マスクを結構ミシンで塗ってて、で、その当時に井上先生出ていただいたので、何枚か送らせていただいたんですね、ご自宅に。そしたら、それを、覚えてくださってて、もう3年ぐらい前なのに、そういえばね、マスク送ってくれたね、ありがとうね、って、あの時マスクなかったから、助かったよ、なんて、うん、言っていただけて、本当に、ちょっと感激しました。そうそう、山猫ちゃん、メローな音楽かかってる。なんかね、ちょっと、ま、ゲストのいない時なんで、ちょっと BGM 鳴らしてみてます。はい。うん、月さんがね、書いてる通り、私は、上野先生の、隣で、で、井上先生もね、見えてたので、涙をね、こう、そっとこう、小指でパッと、さっとこう、拭われているのを何度も見たんですよね。それがまたね、すごく、私に、
その目も光ってるのも見えて、涙がねこう目に溜まってるのが見えて、このね山口あきちゃんの空と海の向こうの生歌の時も、あの上野先生涙こう目に溜められてて、本当にねもらい泣きと言いますか、もうこっちもぐっと胸が詰まりました。そうそうそう。で、こう、さっとね、小指で拭かれてるけど、マスクをみんなこう、観覧してる時につけてるんで、もう涙がね、こう、マスクの中も流れていってるんじゃないかなと思って、すいません、いろいろね、ごめんなさい、余計なことも言いますが、私、バッグの中ちょっと探したら、アルコールティッシュしかなかったんですよ。で、アルコールティッシュでね、目を拭くと目が染みますから、ちょっとアルコールティッシュを渡すわけにいかないなと思って、で横の永吉さんに、ティッシュないって、ティッシュないってちっちゃい声で言ったら、永吉さんがね、ゆり子さんに、ティッシュないって言って、こう、伝言ゲームのように、隣の隣のゆり子さんからティッシュをいただいて、で、どうぞこれって、そっとこう、上野先生に、お渡ししたんですが、何度もそのティッシュでね、上野先生何度も歌の時もそうですし、舞台をね、ご覧になっている時も涙流されてたんですよ。ちょっとね、舞台の時のね、お写真も見ていただこうと思います。まあ、最近、舞台劇必ず、始まる前にはですね、司会者の方と、なんて言うんですかね、司会者の方と、まあ、信子小監督、演出、脚本、葬式をね、されていらっしゃる、舞台の、まあ、総責任者なんですが、まあ、信子監督が、まあ、こういうところを見ていただきたいだったり、見どころはどこですかみたいなことをこう司会者さんに聞かれて、まあ、すべて見どころなんですが、というふうに。で、いつもね、おっしゃられるのが、まあ、現実に起きている、現在進行形の、本当に深刻なね、国家犯罪ですから、とてもこう悲しいお話なんですが、エンターテインメントとして劇ですから、舞台劇ですから、言葉をね、誤解を恐れずに言うと楽しんでくださいというふうにいつもおっしゃられています。あ、信子監督ありがとうございます。はい、3月1日の舞台劇は、私も何度も見せていただいてますが、まあ、毎回やっぱ泣いてしまうんですが、またね、本当に役者さんたちが最後の最後、本当に渾身の思いを込められて、いつもと同じようにもう本当に、熱演されてたので、本当に涙がね、止まらなかったです。ありがとうございました。本当にありがとうございました。司会の方もね、この女性が Facebook に書かれてたんですが、やっぱり言葉がね、涙で詰まりましたというふうに書かれてましたし、で、私が川西、兵庫県の川西の公園に行った時なんかは、司会者さんの女性の方がですね、本当にもう、込み上げられて、おえつが出るほどこう、泣かれて、っていうね、本当に司会をされている女性も、もちろん進行もされながら、舞台もご覧になるので、すごくね、こう心に強く強くこう、悔しいだったり、悲しいだったり、こんな悲しいひどいことが今もなお続いてて、解決できてないんだってっていうね、その思いがね、伝わる。そういうね、司会をされてました。やっぱね、人はやっぱりみんな、温かい心がありますから、家族が、こんなに長い間、離れ離れでね、苦しみの中にいるっていうのは、そしてまた
まあ、しげるさんもね、2年前に亡くなられて、しげるさんのね、最後の、諦めずに、恵みを取り戻すために戦い続けてまいりますって言った後、こう、ふっとね、ライトが消えた後、うん、そうだな、しげるさん亡くなられてしまったからもう、今世でのね、再会は叶わなくなってしまったんだっていう、まあ、その、もう何とも言えない本当にあの残酷な悲しみがね、やっぱり胸の中でね、こう、なんて言うと言ったらいいのかな、もう本当にもう、辛くて辛くて。うん、そうですね、新満さん、最初にね、あの、しげるさんと、早紀江さんがね、随分になりますねっていうセリフをおっしゃられますが、本当にね、随分になってしまったなと思います。横田、めぐみさんが拉致されて、さっきね、ちらっと見たんですが、今日で45年と110日くらいだったと思います。はい。ねえ、もう本当にあの、ね、演技されている役者さんの方々は、こう見ている人たちに、いかにこの、許せない、この国家犯罪に対してみんなで強く怒ってもらって、必ず拉致被害者一人残らずね、日本に奪還するまでは諦めずに、皆さんあの、一緒に戦っていきましょう。っていう思いがね、こう、その会館ホールの中でね、一体となるのがね、この舞台劇のすごいとこだなと、毎回ね、本当に思います。そうそう、三人でね、この舞台劇を、まあ、ご覧になった方、たくさんこのツイキャス今いらっしゃると思うんですが、横田早紀江さんがね、自分の生まれた京都の、片田舎にこう戻られて、夢を見ましたって言って、お腹に、お腹じゃない、背中にね、赤ちゃんをこう背負ってるめぐみさんが家に帰ってきて、お風呂で背中を流してあげるっていう、あのシーンなんですが、あれはね、本当に横田早紀江さんが見た夢なんですよね。ああいう夢を見るっていうのは、ほら、覚えてますか？めぐみちゃんの背中をね、こう、早紀江さんが、ああ、アンケートね、本当だね。やってみようか。久しぶりやね。アンケートどうやってするんだっけ？久しぶりすぎて、ああ、そうだそうだ、こうだね。ああ、アンケート中になっちゃった。ごめんなさい。ちょっと中止できない。ちょっと皆さん無視してくださいね。アンケートするときどうするんだっけ？この、今のアンケートちょっと無視してくださいね。どうやってやるんだっけ？言葉書くのか。あ、すごい。はいが 100% に4人誰かがはいって押してくれたんですね。文字書くんですよね。どこで書くんだっけ？やり方忘れちゃった。ああ、多かった方思い出した。舞台見た方、見たことありますかと。はい。舞台見たことありますかでいきますね。めぐみへの誓い奪還の舞台を、皆さん見たことあるでしょうか。はい。もう、長く、もう10年近く、日本中を回ってやっていただいてますが、石村翔一さんがなんかこう、教えてくださってますね。今回司会を務められた宮川博子さんは、神奈川県藤沢市で上映された映画、めぐみへの誓いでの司会も務めてくださり、あ、そうなんですね。今回もとても熱い思い、今回の公演に、携わっていただきました。はい。控室でも映画化に至る経緯とかいろいろ、お話ししましたかな？はい。なるほど。はい。じゃあ舞台見たことがある方は、はいで。見たことない方は、いいえで。よろしくお願いします。
画面見ててくださいね。アンケート出ますので、ちょっとね、撮ってみたいと思います。半数ぐらいの人見てるかな？はい、じゃあスタートしまーす。はい、アンケート中です。舞台見たことありますか？すいません。めぐみへの誓い奪還のことですね。めぐみへの誓い奪還の舞台を見たことありますか？というアンケートです。なかなかね、ちょっと、まあ、自分の街ではまだ、公演されてないんだ、だったり、行きたかったけどね、平日でお仕事休めなくて行けなかったっていう人もいるかなと思います。ああ、18件。うん、すいません、もうちょっと、すいません、もうちょっと参加していただけたらありがたいです。あ、りょうさんあるんですね。月さんがあるのは分かってますよ。うん。あ、でも、見たことある方が多かったですね。ねえ、はい。舞台っていうのは本当に前もね、僭越ながらお話しさせていただいたんですが、結構ね、その、客席との一体感っていうのも多分大事なんじゃないかなと私思うんですね。例えば、面白い、ちょっとね、クスクスと笑ってしまうようなシーンもあったりするんですよ。はい。やっぱり監督も、こう、なんていうのかな、ちょっとこう緩急をつけるじゃないですけど、見てる方がちょっとホッとできるような笑ってしまうようなシーンなんかも、出てきます。例えば、まあもちろんね悲しいシーンも多いんですけど、こういうふうに田口愛子さんがね、キムヒョンヒ第1艦航空機爆破事件の実行犯となったキムヒョンヒに対して日本語の先生として接している、そういうシーンなんですが、そういうシーンでもこう、春一番、キャンディーズのね、春一番をみんなでね、これ歌ってるんですね、って、もうすぐ春ですね、っていう時に手を挙げますよね。キャンディーズ知らない人もいると思うんですけど、その時のね、このシーンなんで、3人でね。あ、山猫ちゃん舞台見てないんやね。意外でした。はい。そうなんやね。あ、もう見てるんだと思ってた。そう、あのシーンがね、もう本当に、まあちょっとこうみんなが、ちょっと心がホッとできるようなシーンかなと思います。あ、アンケート押しなかったですか？あ、そうなんですね。まあね、舞台はちょっとなかなかね、タイミングが合わないと見れない人も多いと思うので、ぜひぜひ皆さん、本当にね、また映画と違って生物ですから、その役者さんの息遣いだったり、その声に、こう込める思いだったりっていうのが、もう直接耳に、目に届きますので、ぜひね、自分の自治体で、めぐみへの誓い奪還の公演を招致してくださいっていう、そういうね、議員さんだったり、まあ、直接市議会とか、町議会だったりに、その声を送っていただけたらと、はい、思います。泣くのが嫌なの。そんなに気にしなくてもみんな泣いてる。大丈夫。そうそうそう。平日の昼間がね、多いんですよ。たまにやっぱり土曜日公演だったりっていうこともあるんですけど、結構ね、平日公演が多いので、最近の写真だよのシーンやキャンディーズのシーンで観客が笑えないのが気になっている。あー、そうやね。なんか、やっぱり、テーマが拉致問題だから、こう、笑う声が出しにくいのかもしれないし、お客さんこう、やっぱり、笑わないけど顔はニコッとされてるのかもしれないし、キャンディーズはね、多分ね、その学生さんに見に来てもらってたら、学生さんは知らないと思います。でもね、当時その拉致された、そうそう、テンポイントさんが書いてるように、みんながね、こう、あ、泣かれてるってわかるんで、こう、前の方とか、横の方とか、こう、斜めの方が泣かれてるのがね、こう、雰囲気でわかるので、余計にね、もらい泣きしてしまうような、そういう一体感もありますよね。今年は選挙があるから、
地元の議員さんにアピールするチャンスです。はい、江吉さんが、書いてくださった通り、本当にそうだと思います。拉致問題についてどういうお考えですかと、ぜひ、統一地方選とかでね、まあ、自分の地元で、有権者の方は特に、立候補者の方に、まあ、自分が入れようかなと考えている方に、聞いてみてください。うん、その答え次第によってはね、もちろんその選挙ですから、こういうふうに、立候補者さんに聞いたんですが、こういうお答えでしたと、うん、包み隠さずにそのまま SNS なんかにね、まあ正直にみんなこう情報としてあげてもいいんじゃないかなと思うんですよね。うん。キャスト変更の関係で俺は感じ、それはどうかな。いやー、浜松はね、笑い声もあった。そう、だから会場が、こう、笑い声が出しやすい雰囲気とか、硬くなってる雰囲気とかね、もう会場次第だと思います。一回笑い声が上がると次も笑い声が上がりやすいとかね、そういうのもあったりしますし、はい。ちょっとね、映画見たことあるかどうかもアンケートしてみていいですか？久しぶりなのでね、ちょっとアンケートやってみようかな。はい。あのね、アンケートね、すぐ終わっちゃうんですよ。締め切り早いんですよ。うん。なので画面見ててくださいね。出しますよって言ったら出しますね。はい。じゃあ、アンケート取ります。映画見たことありますか？はい、出しました。これはですね、めぐみへの誓いの映画のことです。うん。のぶし監督もおっしゃられてましたが、まあ、韓国とか、アメリカとか、プラハとか、ドイツとか、もういろんなところで、うん、海外でも上映会っていうのが、何度もね、出てきているようです。はい。あ、はい、ありがとうございます。いいえの方一人だけで、はいの方が22人でした。96% の方が映画は見たことあるという、お答えいただきました。はい。で、野口監督が、Facebook の方にも出されてたのですが、3月中に、上映会用の DVD の作成が出来上がる予定というふうに、聞いております。アンケートできないの？そうなの？うん。で、上映会用のその DVD を、まあ、作る、3月中にできるんで、作るんですが、で、それを、まあ、お手元に届いた方は、何回でも、上映会ね、やっていただけたら、というふうに、監督が言ってくださってますので、はい。そうですね、もう、いろんなところで、別にね、ママ友会みたいな、5人、6人の、ママ友集まった、こう、自宅にね、呼んだ時なんかでもいいと思いますし、まあ、いろんな場所で、たくさんのね、人が集めなきゃっていうのも、もちろんいいと思うんですけど、はい、すいません、ありがとうございます。DVD も買っていただいたんですね。京都で2回、あ、そうですか、私は、映画は神戸で見せていただきました。で、あと、試写会も大阪と、県政会館の最初の東京の試写会も行かせていただきましたし、あとね、スクー会兵庫だったり、大阪ブルーリボンの会でもね、上映会してますので、うん。そう、だから、上映会用の映画、めぐみへの誓いの DVD がもうすぐ、もうすぐっていうか、まあ、3月の末には出来上がっていると思いますので、ぜひぜひ皆さん、どういう形になるのかな、買っていただくことになると思うんですけど、うん、お求めください。はい。めぐみへの誓いの上映した映画館は京都と池袋で見ました。あ、京都まで来られたんですね、デンボイントさん。そうなんですね。いやでもね、本当にね、上野先生と、ごめんなさい、話戻るんですけど、上野先生と井上先生とお会いできて、本当に有意義な時間を過ごせました。
上野先生とはその後ですね、ホルモンの食べ放題に行って、ね、ホルモンの食べ放題に行って、なんかね、テーブル席でね、こう直接、ハンドルがついてるんですよ。レモン炭酸が出てくるんですよ。で、そこに、4種類ぐらい自分でシロップを入れて、レモンチューハイを席で作れるっていうね、そういうお店に行ったんですよね。で、上野先生、多分普段、もっとね、料亭だったり、高価なとこで食べてると思うんですけどって言ったら、いや、そんなことないですよ、好きやとか、行きますよ、吉野家も行きますよ、なんて言ってくださってましたけど、食べ放題、ホルモンの食べ放題と、そのレモンサワー、自分でね、作り放題みたいなの、結構楽しんでくださってました。はい。で、その維新のね、美咲さんって方ですね、その、国会議員の方も、最後まで舞台、ご覧になって、井上先生の横に座られてたんですが、Facebook でも、フレンド申請させていただきまして、フレンドになっていただきました。あ、そうです。私はお酒が飲めないので、カルピスとかジンジャーエールとかでした。はい。ねえ。あとですね、まあ、ちょっとこれをね、皆さんにお話ししないとと思うんですが、これ山谷恵理子先生の、Facebook からいただいております。はい。山谷恵理子先生の Facebook 投稿ちょっと読ませていただきますね。党拉致問題対策本部を開催。3月1日ですね。家族会、救う会の新たな運動方針について、家族会横田代表、救う会西岡会長よりご説明いただき意見交換いたしました。複雑な思いを抱きながら、新たな提案が明記された運動方針であり、切実な長い時間が流れていることを強く受け止めなければならないと思いますというふうに、山谷恵理子先生が書かれていました。ここに書かれている新たな提案が明記された運動方針というのはですね、まあ家族会の方々が出された、今回の声明は、北朝鮮への人道支援、あらゆる選択肢を排除せず検討という、そういう声明だったんですね。まあ先週のね、ツイキャスでもちょっとお話しさせていただきましたが、拉致被害者家族会が、金正恩総書記に当てて、2回目のメッセージだったんですが、まあ、初めて人道支援を、盛り込まれたということで、やっぱりそこまで家族が追い詰められているということをね、もうちょっとこう、政治家さんは、強くね、自覚しなければならないということも、官房長官、ね、松野官房長官もおっしゃられてましたし、ただ、そうですね、金正恩総書記がこれをどういうふうにね、捉えるかっていうのを、親世代が存命のうちに全拉致被害者の帰国が実現するなら、これ、もちろん、頭についてるわけですよ。全拉致被害者の帰国が実現するなら、政府が北朝鮮に人道支援を行うことに反対しませんと。はい。全員、まあ、早期一括帰国ってことを、運動方針に、一番トップに、掲げられていますが、それが実現するなら、人道支援しても構わないという、はい。ふうに、家族の方々が、声明を出されました。で、それに対して自民党も、ちょっと待ってくださいね。
まあ、岸田首相にも、こういうふうに、まあ、西岡先生と、はい、横田代表からこう、渡されたわけなんですが、ちょっと待ってくださいね。まあ、自民党としても全拉致被害者一括帰国なら人道支援に理解というふうに、3月1日に記事が出ております。はい。私もね、まあ、そういう意味では、その、全拉致被害者の一括帰国実現するなら、日本の人道支援を行うことに反対しないっていうのは、いや、家族の決められたことに何もこう、疑義を唱えるとか、そういうのは全然ないんですけど、まあ、荒木先生もね、ショートメッセージとか、まあ、いろんなところで、おっしゃられていますが、全員って、日本国政府は掴んでないので、でも反対に、監視、ね、いろんな人たちでお互いに監視するような独裁国家で、勝手にね、北朝鮮政府が知らないまま日本人、拉致された日本人が紛れ込んでるなんてことは、ありえないと思うので、北朝鮮側はね、知ってると思うんですよ、全員。まあまあ、ほぼ全員ね。まあ、間違いなく日本国政府よりは明らかに知ってると思います。で、この人たちが帰国事業で渡ってきた日本人だったり、日本人妻だったり、在日朝鮮人の方だっていうことと、あとそれとは別に特殊工作員によって、日本から拉致されてきた人っていうのも、まあ、北朝鮮、の、まあ、政府監視のもと、まあ、招待所と言われる場所にね、いたというふうに、千村さん、橋池さん、戻ってこられた方々が証言されてますので、北朝鮮側は知ってるだろうと思います。でもね、このね、全員を帰国させるかどうかっていうことに関しては、そのね、そんな人道支援してくれるなら、じゃあ返しますよとなるのかっていうところもね、いや、ヘルミさん、わかります。もちろん理解しております。で、ご家族には本当に時間がないから、一日でも、一時間でも惜しいから、何でもどんなことでもやって、相手に届くならということで、いろいろこう、ね、考えられてのことだと思いますので、私は全然反対はしてないんですが、まあ、これがね、北朝鮮にしっかりこう、通じるのかどうなのかっていうのは、どうなんだろうなと思うんですよね。もちろん通じてもらいたいんですが、はい。今ね、山猫ちゃんが書いてるように、北朝鮮は実際にその、日本からの帰国者とか、連れてこられた人だったりとかじゃない、北朝鮮に生まれ育った人も、まあ、この国にいては生きていけないという思いで、脱北されてます。はい。で、まあ、いろんな場所に脱北されています。で、先週ちらっとね、お伝えしたんですが、ちょっとあえて遠いお写真にさせていただきますが、ヘルミさんもね、参加されてましたが、昨年の暮れ、北朝鮮人権映画祭が神戸の、六甲アイランドのオルビスホールで、2日にわたって開催されました。で、その時に、このね、黒い帽子、キャップかぶっていらっしゃる方なんですが、キム・ミョンジュンさんとおっしゃいます。はい。で、脱北者の方です。今、関西の方にお住まいです。で、この方が、来週ゲストで出ていただけることになりました。はい。で、このツイキャスでは、脱北された方からね、お話を伺うということを、2回、川崎恵子さんと、もう一人、キムさんという方と、お話を伺ったことがあるんですが、
このね、キムさん、キムミョンジュンさん、男性でまだお若い方です。40歳になったばっかりか、それぐらいの年齢の方なんですが、北朝鮮がいかに、本当にいかに、もう、その、地獄のような場所で、まさに地獄で、一日食べて、その日をこう、なんとか生きて、命をつなぐためには、人から物を奪わなければならないということも、この、人権映画祭でね、こういうトークライブの時にお話しされてたんですが、まあ、そういうね、生の証言をぜひ来週皆さんに聞いていただきたいと思っております。本当に貴重な機会ですので、脱北者の方、また北朝鮮で生まれ育って、家族も餓死でね、失ったりとかしている、本当に、ちょっと思い出すのも辛いお話を聞かなければならないんですが、私たち、やっぱり北朝鮮ってどういう国なのかっていうね、まあ、敵を知ると言いますか、どういう国に、拉致被害者は囚われの身になったままで、日本に戻ってこれてないことが、どれほどね、残酷なことかっていうことを理解するのにも、大切ですし、北朝鮮政府が、北朝鮮人民をね、どういうふうに、まあ、放置というか、放棄というか、ミサイル開発だったり、核武装のためには、どんどんお金をつぎ込むけれども、一位のね、人たち、一般の市民、人民には、どれほどこう、冷たいかということも、まあ、北朝鮮から、北朝鮮でね、それを見てきた人から聞くのは一番、まだ私たちが理解できる、重要な証言になると思いますので、はい。ぜひお話を来週聞いていただきたいなと思っております。はい。まあね、キム・ミョンジュンさんが出ていただけることに、力貸していただけました。山田文明先生、三浦小太郎先生に、本当に心からね、感謝を申し上げます。そう、脱北者の方のね、お話はね、やっぱ私たち日本人にはやっぱりね、到底理解ができないですよ。ミョンジュンさんからもね、ちょっと私たちからは、今までね、生きてきて考えたこともなかったり、思ったこともないような、なんていうのかな、北朝鮮での暮らし、そこに暮らす人たちがどういう思考になって、どういう行動をしているかということが、生でね、聞けますので、ぜひ、来週聞いてください。よろしくお願いします。で、脱北者の方ですので、ちょっとまあ、なんていうのかな、個人情報をちょっと守りたいので、あまりお写真とかは、まあ、さっきの程度のね、ちっちゃいお写真ぐらいはちょっと出しますが、あまりこう、ご本人がわかるようなお写真は出さないように、告知動画とか、まあ、ツイキャスでの配信の時も、ご本人のお声は、まあ、皆さんに聞いていただくんですが、お写真とかちょっと出せないと思いますが、ご了承ください。で、ミョンジュンさんは、ちょっと日本語を読み書き、漢字はちょっとまた厳しいということで、あと、ひらがなでも読んだり書いたりするのはちょっと難しいっておっしゃるんですが、でも、お話とてもお上手ですので、はい。で、みんながもし、ミョンジュンさんのこう表現で分かりにくかったら私がもう一回聞き直すだったりね、インタビューちょっと丁寧にゆっくりやりたいと思いますので、まあ、分かりにくかったら分かりにくいと、こういうことですか、ああいうことですか、みたいにコメント書いていただけたら、聞き直して、皆さんにね、そう、ゆっくりね、ゆっくりお話、ゆっくりめにお話ししたいと思います。はい。ぜひね、聞きたいなと思っていることは、やっぱりその、自分が生きていくためってなったら、どうしても、人への優しさだったり、思いやりだったりっていうことは、
こう優先できないじゃないですか。譲り合うだったり、一個しかない食料を譲り合うと、もう自分が明日生きてないかもしれないと思ったら、それでもね、お母さんは子供に譲ったりとかするんじゃないかなとも思うんですけど、まあ他人同士になると奪い合ったりとかっていう、そういうね、殺伐とした状況もあると思うんですが、まあそういうことも、ね、まあちょっと思い出したりしたら、ご本人も嫌なところもあるかなと思うんで、まあこういうことを聞いて申し訳ないんですが、みたいな感じで丁寧にお聞きしたいなと思います。はい。はい。じゃあ、1時間経ってませんが、もうちょっとたまには早めに終わろうかなと思うので、今日の配信はそろそろ終わりにしようかなと思います。はい。ですね。私が撮った写真でね、この、まあ、ちょっと写真ね、撮らないでくださいってね、注意受けたりもしたんでね、あ、写真撮ったらダメなのかと思って、そこちょっとがっかりもしたんですけど、これね、こう、池田理代子さんの描いてるイラストの下に横田めぐみさんが、友達にね、書いたメッセージ、の写真があったので、ついパチッと撮ってしまいました。お友達にね、もうなんかちょっとお見舞いかな？何かの時に、オルフェスの、なんとかって書いてあるよ。はい、ボンボさん早く元気になってねーってこう、めぐみさんがね、こう、友達が、お休みしたのかな、風邪かなんかで、その時にね、こう早く元気になってねみたいな感じで、女の子同士がね、友達の間でこういう手紙交換とか、私もよくやったなーなんて、はい、思い出しました。あ、そうですか、今日写真がちょっと違う感じでしたか。ちょっと少なかったかな。ねえ、あ、監督ありがとうございました。本当にお疲れ様でした。まあ、今期も、来期もぜひ、よろしくお願いします。まだね、地方自治体で間に合うところもあるかもしれませんし、ぜひ皆さん、自分の町の方に、めぐみへの誓い奪還舞台劇のね、招致よろしくお願いします。というふうに、市会議員さんや、県議会議員さん、町会議員さんに、直接ね、はい、お願いをしてみてください。お手間にそうそうそう、はい、じゃあ今日の配信終わります。上野先生の写真に戻して終わろうかな。頑張ってまいりますというふうに、許せないですよね、こんな非道なこと、許せないですよね、この、拉致問題がね、もう少しでも進展するように、これからも頑張っていきますというふうに、力強い答えをいただきました。はい、ありがとうございました。皆さんおやすみなさい。ありがとうございました。
響き